この電車は快速急行池袋行きです。次は川越市です。川越市の次は川越に停まります。お客様にお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源は必ずお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。This is the Rapid Express train bound for Ikebukuro. The next station is Kawagoe-shi. After Kawagoe-shi, this train will stop at Kawagoe.
まもなく川越市、川越市です。お出口は右側です。川越を出ますと川越、四季、和光市、終点池袋の順に停まります。途中通過駅ご利用のお客様、向かいは3番線から22分発急行の池袋行きをご利用ください。新河岸上福岡ご利用のお客様、この後4番線からの26分発新木場行きをご利用ください。川越市に到着いたします。お出口右側です。